皆様が乗車している森林鉄道の各車には基礎土木の名前が付けられています。それぞれヒノキ、サワラ、水子、高野巻、アスミロの5両です。右手前方に見える中立橋を150メートルほど進みますと、木林科の植物、大山レンゲが群生する森があります。大山レンゲは6月中旬から7月上旬に手のひらほどの白い花が咲き、上松町の花として選ばれています。渓流に見えてくる杉は床杉と呼ばれ、切り出した木材を組み合わせ、小さなダムを作り、浮かせた木材を大量に最も早く下流まで運搬する小谷狩りという運材法に使われたものです。明治44年に国鉄中央線が開通し、木曽川に導水発電所が建設されると、川を利用した運材方法は変革を迫られ、大正4年頃から木曽谷全域に導入された森林鉄道と中央線の貨物が担うようになりました。木曽の森林鉄道は木材運搬だけでなく、沿線住民の乗車や物資の運搬にも利用され、有効な交通手段としておよそ60年にわたり活躍しました。現在アメリカ製 SL ゴールドウィングをはじめ、機関車、客車、レールなどが鉄道乗り場前の森林鉄道記念館で永久保存されています。右手の丸場橋を渡り、遊歩道の緩い坂道を5分ほど上がりますと、昭和60年に伊勢神宮の御用材を切り出した跡地があります。ご神木を切り出す行事はみそのはじめ祭と呼ばれ、伊勢神宮の遷宮に合わせ20年ごとに行われます。ご神木となる2本の大樹には厳しい条件があり、また伐採にも三つ尾切りという伝統の手法が用いられます。一本のご神木に4名の方針がつき、白装束で斧を振るって切り倒します。前回のみそのはじめ祭は平成17年6月3日に執り行われました。森林鉄道から見える森林は主に天然の木曽ヒノキです。樹齢は250年から大きいもので350年と言われています。木曽ヒノキの林の中に標高直径20センチから40センチくらいの木が立っていますが、主にアスナロで無償で生えたものです。木曽の森林では木曽五木と呼ばれるヒノキ、サワラ、水子、高野巻、アスナロが有名ですが、森林鉄道から見える木は主にヒノキ、サワラ、水子、アスナロで、高野巻は尾根筋に生えています。線路の両脇に多く見られる丸い葉の木は丸葉の木です。葉に切れ目のある木は白文字です。秋の紅葉の季節には丸葉の木は真っ赤に、白文字は黄色に紅葉して、赤と黄色のコントラストが素晴らしく見応えがあります。この
辺りの場所は昭和15年に日本で初めてチェーンソーが導入され実験された場所です。その後も実験的に導入され改良を重ねて伐採量の大幅な増産に貢献しています。木曽ヒノキは平安時代から良材として知られ、江戸時代には多くの城下町の造営にも使用されました。その後の尾張藩の厳しい森林保護に始まり、近代までの林業にまつわる貴重な資料は駐車場入り口の森林資料館に展示されています。右手に見える淵はどんどん淵と呼ばれています。名前の由来は水がどんどんと音を立てて落ちているからとも、また友を飲むような淵だからとも言われています。踏切を渡り100メートルほど進むと広場があり、高さ30メートルを超える木曽ヒノキの大樹がそびえています。ヒノキの大樹は昭和の初めに作られた台帳に記録されていて、木曽谷の森林を象徴する巨木として保護されています。伊勢神宮の遷宮に合わせ、木曽の森林ではみそのはじめ祭をはじめとする神事が執り行われます。祭りで伐採される木々にはそれぞれの役割があります。ご神体を奉納する三菱はさらに船型の木に収められていて、この木は三船白木と呼ばれています。右手の切り株が昭和40年に、この先左手の切り株が昭和60年に三船白木を伐採した後です。森林鉄道はまもなく丸山戸停車場に到着します。お降りの際は列車が停車し、係員の指示があるまで席を立たないようにお願いいたします。停車場に到着しました。列車は機関車付け替えのためおよそ5分間停車の後折り返し運行いたします。ご乗車ありがとうございました。休憩の際はお忘れ物のないようお願い申し上げます。